眼科医の平松です。今日は顕微鏡を使うような細かい仕事って目に影響があるんでしょうかってご質問についてお話ししようと思います。結論を言うと、多少は影響しますってことですね。いただいた質問をお答えします。先生いつもありがとうございます。ありがとうございます。私は一般的に言われる中度近視で、これ以上悪くならないようにといつも勉強させていただいてます。ありがとうございます。仕事で一日中顕微鏡を使う仕事に就くことになりました。視力は心配です。顕微鏡で目への影響はあるでしょうかってご質問です。まず、顕微鏡のいい点と悪い点についてお話します。顕微鏡っていうのは、そこで見ているところでピントが合っているので、例えば手元で本を読むとか、それに比べると調節力って言って目のエネルギーを使うことがあまりないんですね。だから眼科医とかって、結構年齢が上の人でも手術してるんですよ。外科の先生って年齢上になるとあんま手術できないんですよ。なんでかっていうと手元が老眼鏡とかで見えないからね。でも眼科って顕微鏡で手術するので、あんまり年取っても老眼でもバッチリ手術できるっていうところがちょっと違う点としてあるんですよ。っていうように、顕微鏡を使った作業というのは、目のなんていうか調節力っていう機能を使わないということはいいことです。悪いこととしては、そういうふうに一生懸命細かいものを見るというのは、かなり目を、酷使するというかな、瞬きが少なくなって凝視する感じになるんですよ。なのでドライアイとか眼精疲労とか、こっちは結構起きやすいってことがあります。だから、眼科の先生とかも目乾きやすかったり、目疲れやすかったりって正直あるんですよね。なので、病的に近視が進むとかっていうのはそこまで気にしなくていいけど、一方で眼精疲労、ドライアイは比較的起こりやすいと思っていただけるといいと思います。なのでそっちのケアをしていただければと。じゃあどんなケアがいいかっていうのは、本チャンネルの方でいろいろご紹介しているので、そっちを見ていただければと思います。こんな感じでいろんな情報を日々アップしていきますので、今後ともよろしくお願いします。